トアロハマリーヌです。大変お待たせいたしました。今日はですね、皆さん、食べ放題、飲み放題と、ね、素晴らしいパーティーをいっぱいね、お腹の方も満たしていただきながら、うちのバンドの演奏も、楽しんでいただけたらと思います。よろしくお願いいたします。じゃあ次の曲はですね、1965年に、シジュフーさんがね、マリナスターズでヒットした、曲になります。ワンデイ・イン・シーソンです。
平治さんですね。日本ではエリチエミさんが歌っている曲です。テネシーワルツです。I know
楽しんでいただいてでしょうか。次の曲はね、またちょっとガラッと変わります。ラテンのスペイン語でですよね、たくさんキスをしてっていう意味になります。ベサメムーチョ。マリシア真珠貝の歌です。
アレンジして演奏しております。ご覧ください。君にとですね。後ろの方がね、なんかすごく広くね、風呂が空いております。皆さんね、踊る方いらっしゃいましたらね、ムード歌謡ですからね、踊ってください。ハットさんいかがですか？踊る方いらっしゃいましたら、ね、踊ってください。次の曲参りますね。松尾和子、マリナスターズ、誰よりも君を愛す。